皆様こんばんは。日本怖い話へようこそ。この番組は日本の古今東西南北の怖い話をご紹介していきます。怖い話案内人の佐奈美優子とアシスタントのこけしです。今夜もどうぞよろしくお願いいたします。さあ今夜ご紹介するのはこちら、映画の怖い話です。映画館、今はですねシネマコンプレックスなどになってしまって、綺麗でピカピカした映画館が多いかと思いますけれども、まあ、私が子どもの頃なんかはですね、結構古びた感じの映画館もたくさん東京なんかにもありましたね。皆さんは何か映画館で怖い思い出などはありますか？私はですね、一度ちょっと地方の、映画館にレイトショーで行ったことがあるんです。夜の9時過ぎに、始まりまして、9時半ぐらいだったかしら。そしてもう終わるのが12時近いという結構遅い時間だったんですね。で、行ってみるとですね、あそこロビー、映画のこのエントランスにもあまりお客さんがいなくて、そしてチケットを買うときに、それは劇場霊という名前のホラー映画だったんですよね。まあ、その劇場に幽霊が出るというお話で、私はそのチケットを買うときに映画館の人に、すみません、この映画他にお客さんっていますかって言ったら、誰もいなかったんですよね。で、さすがに一人でホラー映画を見るのは怖いなというふうに思って迷ったんですけれども、まあ、映画館の人にですね、たまには貸し切りでホラーもいいと思いますよというふうに言われて、ついチケットを買ってしまいました。そしてですね、こう、映画が始まる前にジュースやポップコーンやホットドッグを買って待ってたんですけれども、なぜか場内アナウンスが入りまして、9時何分から開始いたします、劇場霊は劇場トラブルにより、少々お待ちくださいというアナウンスが入りまして、劇場霊というタイトルの作品を見るのに劇場トラブルというのも、なんだか非常に不気味だなというふうには思ってしまったわけです。で、まあ、無事に開場しまして、一人で入っていったんですね。当然映画館誰もいないわけですから怖いんですけれども、でも映写室には人がいるだろうなと思って、一応映写室に誰か人影がいないか、あの映画館のね、あの職員さんがいればこちらも安心しますから、人影がいないかなと、こう客席から映写室をこう覗いていたんですけれども、その時に映写室から職員の人がパッと顔を出して、私がですね、こう立ちすくんで映写室をじーっと見つめているので、その職員の人はうわーって驚いた顔で引っ込んでしまいました。まあ、それはそうですよね。夜の9時半近くに一人でホラー映画を見に来て、映写室をほうじーっと覗き込んでいるお客さんがいたら、それは怖いなと思います。さあというわけでですね、映画にはいくつかの本当に映り込んでしまったのではないかという、そんなものもありますよね。例えばよく言われているのが、2000年に公開いたしましたリングゼロバースデーという作品がございますが、ここでも不可解なものが映っていると話題になりました。それがこちらです。はい、こうしたですね、皆さんからご覧になって丸字の詩のところです。この登場人物がいまして、登場人物が見つめる先に、まあ、衣装があるんですが、その衣装のスカートの裾あたりをご覧ください。何やら不可解な手が映り込んでしまっていますよね。まあ、もちろんスタッフの手なんじゃないかという声もあるんですけれども、でも本番中にもうカメラはいスタートと言った後に、このスカートが映るのを分かっていて、スタッフさんがスタートに手をかけたままとはなかなか思えず、これは本当に不可解な世界の手なのではないかとも言われているそうです。他にもですね、こちら2020年に公開されました犬鳴村という作品です。これはですね、私も見に行きまして、非常に面白い作品であるんですけれども、そのトンネルの中をくぐっていって、そうした怖い世界に行ってしまうというもので、このトンネルの中のシーンが最後のエンドロールに出てくるんですが、そのトンネルを壁で塞いでるんですが、壁と壁の間に何か不可解なものが映っていると話題になりました。
それがこちらです。はい、トンネルの前をこう壁で塞いでるんですよね。勝手に人が入って事故とか起こらないようにしているわけですが、もうその壁もですね、もうこう見学に来た人たちのスプレー落書きでもうカラフルになってしまってるんですが、あ、確かに赤い丸で囲ったところに何か生き物のようなものが映っているように見えますね。拡大したのが下の部分ですけれども、これは何でしょう。何かこうゴミのようには見えないですし、何かがこちらを覗き込んでいるようにも見えてしまうと、まあ、このようにですね、映画というのはもしかしたら本物の怖いものが映ってしまっているかもしれないという恐怖もあります。さあ、そうした中で、本日は一つ、現代映画やビデオにまつわる怖い体験をしてしまったという、こんなインターネットのある投稿をご紹介いたしましょう。これは私が高校生の時の話です。当時一番仲のいい友人 A から、自分には霊感があると打ち明けられたことがありました。私自身もオカルト話が嫌いではありませんでしたが、 A はオーバーに話す癖があるのであまり信用していませんでした。ダイエットのため A と夜にランニングをした時も、 A は あそこにいるよ、あのガードミラーの横にもいると教えてくれるのですが、私には当然何も見えません。きっと A も私が彼女の話を信じていないのだと感じていたかもしれません。適当に相槌を打つ私でしたが、それでも A は頻繁に幽霊の話をしてくるのでした。ある日、私の家族が外出で留守のため、 A とホラー映画を見ようということになりました。当時は超有名なホラー映画が流行っていたのですが、私たちはそれよりも怖いと評判の映画を借りることに。当時はまだ VHS ビデオでした。その映画は悲鳴を上げる怖さはないのですが、じわじわとリアルな恐怖を感じて、評判通りの作品だったことは覚えています。震えながら真剣に見続け、いよいよ終盤という時でした。突然、映画の映像とリンクするように部屋の電気が消えたのです。停電かと思いましたが、ビデオは変化なく動いています。そして映像がザザッと乱れたかと思うと、家鳴りとともに家具がガタガタと揺れ始めました。床は動いていないので地震とは違う異常です。思わず A と私は、あ、やだやだ怖いと悲鳴を上げます。しばらくすると揺れは収まり、同時にビデオの映像がプツリと消えました。そして次の瞬間、勝手に巻き戻しされてしまったのです。キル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 、何今の。私と A はしばらく呆然としていました。あまりの恐怖でもう一度続きを見る気にもなれず、その日は電気をつけたまま A と一緒に寝ました。翌日、ビデオはそのままレンタルビデオ店へ返却しました。あ、ひょっとしたらビデオが壊れていて、そのことを店員から指摘されるかもと思いましたが、特に何も言われません。A とはその後も友人関係を続けていましたが、私の就職や A の引っ越しが重なり、だんだんと離れていきました。それでもたまに電話をしていたのですが、ある日から突然携帯がつながらなくなり、それからずっと音信不通です。家のビデオデッキがおかしくなったのはこの1回だけです。映画のラスト部分は気になりますが、それよりも恐怖がトラウマになって続きを見る気になれません。今思えば、あの怪奇現象はビデオではなく映画を見て恐怖した A の力だったのではないでしょうか。だとしたら A の霊感は本当だったということなのでしょうか。ということですが、あ、これは怖いですよね。何かこう
ビデオから何か不思議な怪異が起こるというよりも、それを見た側の恐怖が起こしてしまった、家具が揺れたりですとか電気が消えたり、そんな現象なのかもしれませんね。今この物語を読んでいて私も思い出したことがあります。これもですね、私が夜のレイトショーに行った時の話です。なぜレイトショーが多いかと言いますと、やはりですね、こう仕事やまた学校での勉強を割とギリギリまで続いていて、ああ今日は全て終わった、さあリラックスしようと思うのが好きで、よく夜のレイトショーの映画館なんかに行くんですけれども、ある映画館はですね、映画館のその隣接したトイレがあるんですけれども、そのトイレの横がちょうどボイラー室だと思うんですが、やたらとガタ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 ポコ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 と何かこう水蒸気で金属がカタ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 カってするような音やブワーッという音なんかが聞こえてきて、非常に不気味で、そんなトイレがあるんです。さあそうした中で、まあ、今同じく夜の9時半頃でしょうか、そんなトイレに入って、ああなんだか一人でこれから怖い映画を見ると思うと、こんなトイレの音も気味が悪く思うななんて思って、まあ、劇場に入ったわけですよね。そうしますと、冒頭で話した時とは違い、まあ、人も何人かいましたから、まあ、安心しながらこう見ていたんですが、私が座っていた、まあ、席、さあ映画が いざ始まりまして、自分ではかなり一番後ろの方の席に座ったつもりだったんですが、もう少し後ろの方から、声で言うと50代半ばか60代ぐらいでしょうか、少し年配の女性たちがこうひそひそ映画を見ながら話しているような声が聞こえてきたんですよね。まあ、たまに映画を見ながら、あこれはこうだよ、あの人が犯人だよなんてね言ってる人たちもいますけれども、そんな風に何かひそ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 とたまにこう会話が聞こえてきて、私はちょっとうるさいななんて思いながら聞いていたんですけれども、いざ映画館が明るくなりまして、どんな人たちなのかなとちらって後ろを振り返ると、もう私の後ろは壁でして誰もいなかったんです。でもっと後ろにももちろん席なんかありません。そして前の方にも見たんですけれども、何か音が反響して後ろからこう聞こえてきてしまったのではないかと思うんですが、一人で来てる人ばっかりだったので、二人の高齢女性がひそひそ話すようなそんな声ではなかったんですよね。ですから、私のお母さんくらいの世代の女性たちがねこうペチャクチャ喋るような声だったので、はあ、何かこう女性おしゃべりだななんて思ってたんですけれども、あれはもしかしたら劇場にいる幽霊だったのではないかというふうに思えてしまいます。まあ、そのような出来事もございました。皆さんも映画を映画館やそしてご自宅で見るときはちょっとお気をつけください。出展はこちらです。興味がある方はぜひご覧ください。さあ今の話を読んでいて思い出したことがありました。先ほども冒頭で怖い映画館の出来事をお話しいたしましたけれども、それは単に、他に人がいなかったから怖かったという話なんですが、今から話す話は本当に私が怖いなと思った話です。同じように夜遅めの9時半台から始まるそんな映画に行った時のことでした。そこの映画館はトイレの横にボイラー室があるという構造になっているようで、トイレに入っているとトイレの壁の向こう側からシュッシュッシュッとかボコボコボコですとか金属がカタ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 と鳴る音が聞こえてきて結構不気味なんですよね。そして夜のレイトショーですから誰もいない、しかも個室の数が多いんですよ。そこに一人で入っていて横からやたらと金属の音が聞こえてくると結構不気味でした。さあそんな感じで怖いなと思いながらいざ劇場の中に入っていきますと、まあ、そこの映画館劇場の中にはもうすでに何人かお客さんがいたので、ああよかったと思いながら平和に映画を見たんですけれども、映画が始まりますと後ろからですね、私のお母さんくらいの年齢でしょうかね、それくらいの女性たちのひそひそ話す声が聞こえてくるんです。内容はあまり聞こえてこないんですが、よく映画館であの人が犯人だよとか今のシーンはこうでとか話してる
お客さんいますよね。そんな風にですね、ひそひそと聞こえてきまして、ちょっとうるさいなっていう風に思ったんですけれども、さあ映画が終わりまして、帰る時にですね、ふっとどんな人だったのかなとちょっとちらっと見ようとしましたら、誰もいないと言いますか、私の後ろには椅子がなかったんです。もしかしたら前の方に座っているこう2人組の人の話が反響して後ろから聞こえてくるように感じたのかもしれないなと思ったんですが、前を見ても全員一人で来てる人たちだったんですよね。ですからひそひそ話すのが聞こえないと、ですからですね、私は映画館の人に、さっき人が話す声が聞こえたんですけれども、何かまさか幽霊じゃないと思いますし、映画館のスタッフの方が何かこう試写室とかでお話しされてたのか、何かずっと声が聞こえてたんですっていうことをね、お伝えしましたら、映画館の人は、いや試写室にはもともと一人でしか入っていないから、こんなおしゃべりするっていうこともないし、不思議ですねなんていうふうに言ってたんですけれども、一体あれは何だったのかと考えると非常にゾクッとしてしまいます。というわけで、皆さんも映画館に行くときや家でビデオなどを見るときはぜひお気をつけいただきたいと思います。それではご覧いただきありがとうございました。また次週も日本怖い話でお会いしましょう。さようなら。